グラロの馬薄摘み毛は馬の毛色の一つ。肺褐色から薄摘み色の馬のこと、またはその状態そのものを指す。足毛や瓦の毛、かす毛と非常に混同されやすい毛色であるが、別の遺伝子による。紐は概ね肺褐色から薄摘み色に着色する。体色に比べししは黒い。日本馬事協会が定める馬の毛色及び特徴記載要領によると、 薄墨毛は、紐は、薄墨色で、長毛と獅子の株は黒色である。とある。この他の特徴として、背中の黒い縞や、獅子のマウ馬模様などが出ることがある。かすげに似る個体もいるが、白いしもが入っているわけではなく、全体的に薄くなっている。足毛のようにカレーとともに白くなることもない。家畜馬としては、アルゼンチンのクリオジョダネを除くと、極めて稀。 これ以外には、マスタングや、クォーターホースの中に稀にいるが、日本国内で薄積毛として登録されたことはない。家畜改良データバンクには17頭しか登録されていない。現存する最後の野生馬として知られる、モーコノウマの毛色がこれである。また、ラスコードークスに描かれる馬も、薄積毛である。馬族本来の毛色は、薄積毛だったと考えられている。薄積毛の原因は、 肺褐色様希釈遺伝子であり、単純な優性遺伝の法則に従う。スケメケ、ツキネ、カワラノゲなどが持つクリーム様希釈遺伝子とは異なり、ホモでもヘテロでも、希釈の度合いは変わらず、希釈の効果も弱い。うなぎ線や、獅子の色を希釈することもない。細かく分けると、原毛色により、ベーダン、ゼブラダン、レッドダン、ブルーダン、グラロ、 バックスキンダウン、イエローダウンなどに分類することができる。原毛色が白髪、足毛、透け髪毛の場合は、肺褐色様希釈遺伝子の効果が無視できるので、原毛色そのままの毛色になる。ありがとうございます。